はい、こんにちは、ペストでございます。ワールドスタジアム2ね、今日もやっていきましょう。第6試合言うてへんやね、6試合目になりますね、巨人との3回戦目になります。さあ、先発は、ヤブさん帰ってきましたね。で、太陽さんが調子戻したら、ああ、でも八木さん調子いいけどね、一応、ちょっと元戻していきましょう。で、基本、ああ、檜山さん調子悪いんか。じゃあ、こうやな。で、相変わらず新庄さんが調子上がんない。勝てば6連勝ね。試合開始でございます。はい、行きましょう。タイガース先発は表ローテ帰ってきましたね、1番ヤブさん、清水、あー見るね。打ち上げました。サードフライ。三番センター松井。おお、すごい投げ方。ジャイアンツ初回の打点は三者凡退ですね。さあ、徐々に目を覚ますか。あー間に合わない。2番ライト坪井。あー引っ掛けた。3番セカンド西君。打球の行方にはくれぐれもご注意ください。これもボール、ファール、ボールダメやね。さあ引っ張った打球は越えていきました。ホームラン、4号ソロ先制。パウエルさんも疲れてるね。これは平凡なレフトフライ。ジャイアンツは4番の石井さんからですね。今日石井さん4番か、松井さんじゃなくて。松井さんを下げてきた。さあ、その効果が初回初第1打席が出ましたね。ああ、清原さん5番にしてる。ああそうか、外人を下げたんか。これはいい打球。ああレフトオーバー。あら、打順組み替えてきたね、ジャイアンツがね。8番キャッチャー杉山。ええー、
ヤブさん岡島ようやくワンアウト。打ち上げました、レフトフライ、なんとか3点で食い止めた抜けないな打球はセンター伸びない風がない今日は7番ショート今岡さあタイガース2回の裏は無得点、ジャイアンツは3番の松井さんからですね。ごめんなさいね、間違えてたね。4番に石井さんか、なるほどね。ショートゴロ、三者凡退。ジャイアンツのクリーンナップは三者凡退で3回の表は無得点。さあ2点差を追いかけるタイガースは8番矢野さんから。ああ引っ掛けた。手出ちゃった1番センター新田打ち上げた。さあタイガース大人く三者凡退、まだ1安打全然落ちない。7番セカンド西、あレフト取れない8番キャッチャー杉山、9番ピッチャー岡島、インフィールドフライね。1番ライト清水、スローボール見逃し三振ね。2番ライトズボン、さあこれは抜けた、センター前クリーンヒット、らしいヒットね、ようやく出ましたね。3番セカンド、あーいった引っ掛けたゲッツー、4番レフトダニエル、もう鋭い
ああ後ろ反らした。ああ引っ掛ける先っちょやったねさあチャンスね、なったんですけども得点でしたね。バトンセンターセンターフライ4番サード石井、これもセンターフライ3アウトタイガースは6番の大砲さんからね。6番さあ鋭い打球センター、ああ松井さん追いつきました。面白い打球レフトの前落ちる。ああ全然ダメだボール2つ。レフト前ヒット、さあチャンスで新庄さん。1番センター新庄、あいい当たりやったけどファール。あ打ち上げた打ち上げた打ち上げた、戻れ戻れ戻れあそっかツーアウトかチャンスでね出ないね今日は。あーいかれたフォークの落ち損ないやね、3オーソロ。レフト間に合った。7番セカンド西、8番キャッチャー杉山、ここまでやなさあタイガースは6回の裏2番の坪井さんから。うまい、らしいヒット。3番セカンドルシー君、あーマジか今日2つ目併殺や。4番レフトタイムリー、そうこう打ちたかったんやけどね打球は伸びない。さあピッチャー変えましょう。ピッチャー
ああ見られたね。リリーフ陣はねほぼ鉄壁やねんけどね。レフト間に合いました。さあタイガースはラッキーセブンに入ります。6番の大鵬さんから他球場広島分けてるね。ああボールか。これはうまい。今日はノーヒットの矢野さん抜けた三遊間。おーとて何してんの何してんの勝手に戻ってる。ヒアン行きましょう。左対左ですよね。あー惜しい。飛距離は十分。これは先っちょかな。さあラッキーセブン得点なりませんでした。インサイド3つ。はい、ということでですね、残る攻撃はあと2回。はい、引っ掛ける。うまい。レフト線。ああ、ファール。切れちゃった。今度は一、二塁間。3回目のダブルプレーか。同じような球でボールとね捉えたい。あ打ち上げた。OK。
さあ3点差のまま9回裏ですね。これは初黒星になるかもしれない。あーバット出しちゃった。あ全部外や。レフト線フェアツーベース。全然タイミング合ってない。ああ1点返すのがやっとか。7番ショート今岡打ち上げて、おおレフト取れない。さあ3ついける。これならサイダーしてきたね。ピッチャーちょちょ、あー引っ掛けた。今日は負けてしまいました。捉えられたな今日はヤブさんね。もうちょっと投げ方あるんかもしれないけどね。はい、ということで、勝ち投手が岡島さん、負け投手がヤブさんで、調査にセーブつきましたね。で結局は初回のソロホームランと、9回のねタイムリーだっけ、あ犠牲フライかね。で他球場はドラゴンズとベスターズが勝ちましたね。トカノさんもね、こっち打ち抜かったからね。あ、ミンチさんで負けてるんだ。さあ、6試合終わったんでね、ちょっと次回の頭にでもね、順位表とか確認しましょうか。はい、では最後新聞見てね、今回はお別れしたいと思います。エースで勝てねえって。杉山さんが3安打か。こっちは今岡さん3安打やったけどね。あ小吉。では、お別れしましょう。ありがとうございました。それではさよなら。